も知らない世界。あ、昔はそうじゃなくて、はい、多分あのそういうのを研究とかやりたい人が誰か言い出しっぺおんねん、全部オタクみたいな人ですか。だからでもかもわからんし、なんかわからんけど言い出しっぺおんねん、こんなやろうぜ。多分初めはボロクソ言われとんねん、全部な。あ、新しいことし始めようとして言われるんだ、そんなの。うん、絶対これ考えたら、もともとお前の田舎の愛媛でみかんの人に誰が反対してんじゃん。あうん、こういう県のなんとか思いっきり有名なあれにフルートにしたいねんって時に、うん、バカじゃねって言われてるんだよ。かもしれないですね。あんまり歴史知らんけど、その辺も、うん、俺も知らんけど。でそれが当たり前になってんだよ。昔は偉いじゃなくて、誰かがおって、誰かが言い出しペイゴってそうなってんねん。みかんで言うたら、和歌山から持ってきとるけん、愛媛にもともとそんななかったもんですもんね。うん、誰かが始めようとせんと、始まらんかったもんやし。いや、その、世の中でな、すごく有名な、何かって、その、書物に残ったりなんかすると、その人が英雄やとかな、はい、これ持ってきてるけど、はい、な、多分みかんもね、一人だから誰も知らんと思ってた。だから、実は持ってきたおっさんはな、今な、天国をどもとるわな、はい、あの世でな、俺やって言うてる。俺やって、なんで俺の名前広がらへんねん。じゃあ、バンドルも。だって今、じゃあその人が持ってきたとしたら、もう何人がもう恵みを受け取るかする。いやね、だからその、ちなみに大部分バジフってやるか。はい。今はめっちゃ恵みをもらってるわけや。要は、今またみかんかどうか知らんけどな。とりあえずみかん県だろぐらいでできてるわけやんか。はい、すごいな。みかん県になってしまいましたもんね。一緒やん。うどん持ってきたん工房で終電ねんからけん。あ、そうなんすか。知らん。言うてなかった、言うてなかった、知らんけど。へぇ、うん、工房大師が。いや、間違ってたかも、ごめん、間違ってた。間違ってたら、あのコメント欄によろしくお願いします。すいません、っていう説があるから、なんかよくわからんけど。へぇ、だとしたら工房大師。いやでもな、工房大師にしたいやん。その辺の一般人じゃなくて。ラスラスやろ。そんなことな、まあ、なんかめちゃくちゃに価値が出てくるやん。そうっすね。これ工房大師が持ってきたって言いました方が。これもう香川県に、香川県にやる口や。怒られる、香川県にめっちゃ怒られるわ。すいません、そんな、もう表はないんで、まあ適当に。まあでも実際そうですよ、そうやって言った方が。ブランディングになりますね。なるよな。だからしょうもないやつが持ってくるよりな。うん、しょうもないやつで。え？いやあるやん、あるやん、できるよ。うん。いろいろありますやん、そんなのね。で、まあ、食いながらね、これ、まだ、これ、いろいろおるで、これ。これ、もうね、これ、自撮り。でも、自撮りまだあるね。マジっすか？え、まだあるね。これ、まあまあ、これ、あれやな。うん。全然足らんけど、2人で。これ買いすぎや、俺のいつもの病気が買いすぎや。酒は渡らんかもしれないですね、買い足すの。まあそれはそれで、まあ、こっち喋って帰ったら全然早いんで。そうですね、どこ行ったらすぐ早いんで。でもこの間多分前の収録の時、前か前の前ぐらい、うん、多分僕5時あ、僕ら買い物終わってこう着いたの多分5時ぐらいだったんですよ、夕方のな。はい、おうおう、普通に収録関係なくバーって喋っとったら12時ぐらいになってたんで、6時間以上普通に喋っとるっていう。でもええな、お前が書いたの農業経営者偉いよ、みんな見とったな。うん、あれやっぱ見てても気持ちいいっすよ。バリバリいくやろ、バリバリ。あれ見てても面白いし、あんなんする人なかなかおらんやないですか。見たことないやんな、機械があること自体な、うん、僕も初めてでしたもん、あれ。うん、俺も初めてで枯れてこう言うただけやから。いやいや、ほんまにな、面白いやろな、草刈正雄。うん、あれ一日、あれ壊れたまんまじゃなくてよかったですね、ちゃんと次のやつが来て。よかったよ。あのまま動かんかったらあの日行った意味なくなるやん。一日俺で何すんねんって感じやん。あのユンボでやってもドラムならへん。そういうレベルじゃないやん。いやあれはほんまに楽しかった。だから重機ってなんかやっぱ男の夢ですね。なんか楽しい。いや、みんな動くの好きやね、いろいろな。うん、うん、
そんなやつが大体な車のな免許をオートマ限定とか信じてないんだよ。その楽しさにはまだ気づけてなかった。